hate this. Fuck that boss. Fuck that boss hard in the ass.
戦車型のモビルアーマーに続いて今度は飛行型、幅広く対応してきたものね。少しハシュマルに似てたかも。これもデータを集めてたためかな。ガンダム、戦車、飛行型、次はなんだ、次はなんだ。潜水型かな。でもミッションにはガンダムラトレイヤ以外のモビルアーマー型は出てきてないよね。そのラトレイヤだってデータ集めや量産型のプログラムテストにしか出てきてないわ。どうもやってることがチグハグに感じるけど、ユノ姉さん何かに気づいてなかった？ハーメス、いえ、彼に指示を出している奴は歴史に介入しようとしてるんじゃないかしら。ブレイク現象を引き起こそうとしているってこと？ミッションには積極的に出てきてないって言ったばかりじゃない。それはブレイク修正もまたしなきゃいけないことだからだと思う。アンビバレンツ。私の超 AI をフル稼働しても意味不明だけど。まあそうなんだけどね。でもこの二律背反を成立させることが奴の目的なんじゃないかしら。私たちがブレイク修正を進めれば見えてくるはずよ。どのみち私たちが現実に戻るためには管理システムの階層に行かなきゃいけないんだし。なんかミノ姉さんがたくましく見えてきた。じゃあ G デモリッションセットアップ。さくら、いつでも来い。インストールナンバーゼロ。な、何それ。かっこいいよマスターハロー。この子たち変な影響が残ったままだけど大丈夫かしら。トロイの木馬の剣もあるしね。ウイルススキャン用のプログラムを組んどいた方がいいかも。おほん。じゃあハロー、次のディレクトリへの転送をお願い。データ追跡には気をつけてね。ラジャーユノ。了解ユノ。ブレイク修正、ブレイク現象発生、相反するこの2つを同時に満たすこと、それがこの G ユニバースで起きていること、これから起こることの答えになるはず。彼の役目、私の役目、小隊長の役目、多分答えは出る。Unicorn, and I'm not sure what the other one is. Probably UC. Union Stable. Directory 移動完了. Directory 移動完了. Data の追跡もなし. Security all green. 侵入されたり、ウイルス仕込まれたり、怪しいエグゼファイルがあったりしない？もしそんなのに気づかないなんてことあったら、鼻からスパゲッティコードをインストールしてみせるよ。Uno, set up.熱々スパゲッティセットアップ。え、あはん。そんなことより考えなきゃいけないことが山盛りよね、小隊長。I don't know what the history logo means. Sure. 矛盾してるのよね。歴史を壊したいなら直させるはずがない。でも歴史が壊れるブレイク現象は意図的なもの。確かに未確定の情報がまだいろいろあるね。多分ハーメスから何かちょっかいがあると思う。その前に調べられることは調べないと。あれ、犬姉さん、なんで確信があるの？なんか私に隠してない？な、何もなくってよ。本当よ、マジ。ユノ、嘘ついてない。ユノ、サクラには悪いけど彼との接触があるまでは完璧にごまかすしかない。円滑な関係を重視ってことで追及はしないけど、もう少しうまく隠しなよ、ユノ姉さん。ユノ、ごまかし完璧。でもブレイクミッション不完全。不完全ってどういうこと？確かにデータが断片化してたり破損してたり、世界がほころんでいってるみたいな嫌な感じがするディレクトリだね。まともなミッションは一つだけだね。世界が壊れていっている。この
件について管理システムから何か指示はあった？それが全然ないんだよね。こっちからの各種申請もずっと保留のまま。まさかシステムダウンしてるんじゃないでしょうね。そこは大丈夫だよ。管理システムが落ちたら私止まっちゃうもん。そりゃそうか。じゃあそのまともなミッションを説明して。時間はあまりないかもしれない。さっき言ってたけど、マスターハーメスがちょっかいを出してきそうだから。彼のことだけじゃないわ。沈黙し続けている管理システムも含めて、嵐の前の静けさって可能性は低くはないから。了解。じゃあ唯一成立してるブレイクミッションについて説明するよ。これは初めての歴史だね。え？また新しいガンダムが出てくるの？その通り。フューチャーセンチュリー、未来世紀の歴史だね。 Ship going to G Gundam era. Cool. 国家間の争いを防ぎ、かつそこに兵器であるガンダムが関わる仕組み。お答えしましょう。それはガンダムファン。アラート、アラート、エマージェンシー、エマージェンシー。ハロー。これってイリオンステーブルのメインプログラムに干渉があった時の警報？あ、今回はノープロブレム。自動修復モードで全対応できそうだよ。でもかなり大きなデータの断片が複数発生してるみたいだね。さっきデータが破損してるとか世界がほころんできてるとか言ってた、あれ？間違いなくね。調べてみるから、ハラ先輩、アラートを切って。さくら、了解。アラートオフ、アラートオフ。どうやら過去にブレイク修正されたミッションに異なる歴史の断片データが入り込んだみたいだね。修正した箇所に別のバグが発生したってこと？ユーフォ、ガタガタ言わず直せ。プログラマーだろ。あと再発しないようにしとけ、ユーフォ。ハロー、完全な立方体になるまで床に叩きつけていい？怖い。まあまあ、ユヌ姉さん、罪深いパイセンを変形させる前に話を聞いてよ。今回の件、ブレイク現象ではあるんだけど、史実を壊すまでに至らない小規模なものなんだよ。だから自動修復モードで十分対応可能なんだけど、データ自体は大きいんだよね。史実の一部分やモビルスーツのデータが丸々一塊で入り込んだって感じ。なるほどね。そのデータの塊を除去さえすれば元の歴史に影響はないってことか。ただこれってチャンスでもあるんだよ。断片とは言ってもモビルスーツのデータは完全な形だから。あ、新しいモビルスーツ開発用データが取れるってことね。新しいモビルスーツ、戦力アップ。じゃあこういった断片データが混じり込んだ歴史をコンフューズドミッションとして登録するよ。放っておくと自動修復されてミッションが消滅するから気をつけてね。この期限をディビジョンリミットとして登録。じゃあこのディレクトリで選べるのは未来世紀のブレイクミッションと新しく発生したコンフューズドミッションね。イエス、マイ姉さん。詳しくはいつも通りハル君のコンソールから選んでみて。ブレイクミッション、コンフューズドミッション、好きに選べ、小隊長。クオ、That's a lot of missions. Jesus Christ. Anyhow, I just want to knock that out, on recording because I'd feel like pissing myself off live. But yeah, thank you very much. Bye.